こんにちは、シロです。今回の動画はお蕎麦の動画なんですが、前回に引き続き肝心の料理している場面のデータが見つからなくて、もうこれもね4月の頭くらいの動画なんですが、なんかこの辺りの動画のデータが全くなくって、でとりあえずね食べてる動画は見つかったので、それをまとめてみました。ごめんなさい。動画の方は2食分あって、1つは納豆そば、もう1つはそばのチヂミです。そのうちねデータが見つかったら、まあショート動画の方かな、そっちでね投稿できたらいいなって思ってます。見つかるかな。それではまずは納豆そばからどうぞ。今日はもうね何口か食べちゃったんだけど、お蕎麦、納豆と卵が入ってて、いやー撮影忘れてたね。いや料理するところは撮ったんだけど、食べるところもうできたーって撮って、いただきますのシーン撮って、で、あーもう入ったよって言っていただきますして食べちゃった。それからきゅうりの浅漬け、生姜もね一緒だよ。いやーやってしまったね。ちょっとね料理するところをね間違えてね縦画面で撮っちゃって、縦画面で撮るときはなんかこう食べるシーンは撮らないみたいなね感じでいつもやってて、うん間違えちゃったね。しばらくいただきます。美味しいのは知ってます。あうん、うん、本当はねとろろとかもあればいいんだろうけど、私ちょっとアレルギーなんだよね、山芋ダメなの。納豆じゃ我慢。うん、それから今日はこれ柚子七味、これをかけていただけるんだよ。柚子七味っていうか柚子一味かな、最近ハマってる。今七味がねたくさん種類があって、ちょっとずついろいろ試してるところ。いやそばはこの柚子一味がね結構いける。よいしょよいしょ、うーいただきます。うんうんうん、これ最高やん。そばも好きやねん。そばかうどんかって言われたらちょっと困っちゃうよね。でもうどんを食べる機会の方が多いかもしれない。なんでだろう、ちょっとよくわかんないけど、でもそんな気がする。いやこういうシンプルなおそば最高。いやすごい音がする、工事。これはもう納豆と本当に卵とあとうまいタレかけただけだからね。そばはあともう一皿余ってる。うん、どうしようかな、夜に食べた方がいいかな。あんまりもう茹でちゃったそばってねそこまで持たない気がするから、早めに食べた方がいいよね。あー最高。いやー悩ましい、どうしようかな。なんかそばのチヂミとか聞いたことある気がするんだよな。チヂミかはちょっと忘れたけど。
そういうアレンジ系やってみようかな。とりあえずこのそば美味しく食べよう。やっぱそばにも必要だな。よっしゃー、どうしそうにできた。初めてやったけど、ちょっとこれどかそう。そばの和風チヂミ、もう全然いつもピンと合わない。いやー結構分厚くなっちゃったけど、まあいいでしょ、食べよう。もうスープはね、もうレンジでチンしてね、具もなんもない、あのお麩だけ。和風だから、あのうまいタレと水でチンして、でお麩入れただけでね。さっきからね、雷と雨がすごいんだけど、やだー、やめて、食べよう。いただきます。うわすごいもっちもち。これちょっと4つ食べきれるかわかんない。いただきます。うん、もちもち。おいしい。今日生姜醤油になってます。うん、これはいいですね。うん、うん、もうちょっとさっくり焼いてもよかったかな。いやでもこれ以上やったら焦げちゃうもんな。うん、ごもっちもち。やっぱ丸いフライパンの方が良かったかな。うん、なんかね、すんごいお好み焼き感ある。肉やればもうお好み焼き、そばのお好み焼きとか食べたことないけど、それも美味しそうだな。うん、ちょっとシャクシャクしてて、うん、なんかシャクシャクちょっとした方がやっぱ美味しいかな。うん、もうちょっと我慢すればよかったかな。いやでもこれ以上やったらちょっとね、焦げちゃってやだなって思って。いやこの生姜醤油がまたね最高だよ。なんか七味かけてもいいかなってなったけど、そばだし、なんか生姜醤油で十分な気がする。あー、やだー、やだー、なんか近づいてきてる、雷がどんどん。おいしい。あ、来た来た、やめて。ちょっと懐中電灯とかの準備しとくかな。さすが大丈夫かな。もうね、やだ。雷はね、見る分には綺麗なんだけど、音がね、なりますとか言ってくれればいいのにね。あと可愛い音とかね、シャラララとかね、絶対いいよね。ドカーンなんだもん、やめて、呪いちゃうじゃん。これはちょっと次回そばが余るってことはいつもないけど、余ったらこれお肉とかやってちょっとそばのお好み焼きしたいかも。すっごく美味しい和風、なんかマヨネーズとかソースじゃなくてこの生姜醤油でこのそばのお好み焼きすると多分っていうか絶対美味しいと思う。で次それやってみよう。うん、最高ですわ。ネギだけでいいかもな、そばを楽しむ感じで。あ、楽しみがいっぱいだね。
ほい。はいはいはい。いいよ。ゆっくり食べよう。